来た。あ、大丈夫だ。まだ火。いける。今日は野菜炒めを作っていきたいと思います。うん。玉ねぎ。イエーイ。あ、腕が痛い。もやし。おーい。熱っ。キャベツ。熱っ。次つけばクロスのスパイス。熱い。完成。お。肉いっちゃうわ。うんいただきます。はい。